少年漫画には、お前が弱いんじゃなくて、俺が強いんだ、という言葉がある。現在の超低価格市場は、この言葉が何度も呟かれる状況になっているぞ。というわけで、やっほ、イヤホン買ってるかい？ふぐみかんのイヤホンレビューの時間だよ。今回紹介するのは、CVJ の新作、SD1。CVJ は、2020年頃に登場してきたブランドで、中華低価格ハイブリッドイヤホンブランドの一角を占めている、中国製イヤホンを触った人ならまず聞いたことがあるだろう。KZ とか TRN に準ずる価格帯に位置するブランドだ。結構 TRN 的な音作りも多く、ブランド的な関連性が噂されているブランドでもある。個人的に、代表作は、CVJ ミラー、フラット感とドライ感が強い、音をかっちり鳴らすハイブリッド型イヤホンだ。ただ、KZ や TRN とラインナップが被りやすい上に、完成度や独自性で2社に比べると後陣を排する感は否めない。事実、後発でラインナップを追いかけるような立場であったため、若干高価格で特徴的なフェイスプレート装飾を持つモデルなんかに移行しようとしたりもした。現在あんまりレビューで名前を聞かないあたりから結果は察してほしい。とはいえ、このブランド、出てくるものは決して悪くない。むしろ、CVJ ミラーや CS8 など、KZ や TRN の隙間を縫うように発売された、一部の独自モデルは、実際に所有したオーナーからは結構好評なんだ。ちなみに、以前、クラウドファンディングで、2000円以下で購入できるハイブリッド型イヤホン、CVJ-CSA が日本限定5000円の山の上のジュースみたいな値段で、日本にクラウドファンディングとして入ってきてたが、知名度がなさすぎて、むしろ告知しない方が被害が減りそうだから放置していた。知名度は大事だ。知名度は大事なんだよ。さて、そんなわけで、紆余曲折ありながらも、相変わらずって感じの CVJ なんだけど、今回登場した、SD1 は基本的な 10mm1 ダイナミックドライバーイヤホンだ。リケーブル可能なイヤホンの型を有用しているので、一見リケーブルできるように見えるんだけど、ケーブルは固定式なことに注意しよう。周波数特性グラフを見ても、外観を見ても、KZ などの EDC なんかに近い仕様であることが伺える。それでいて、EDC よりはお安いので、EDC の代わりに検討するメリットは大きいだろう。ただし、このイヤホンのケーブル、2010年代の残念な中華イヤホンケーブルそのものの代物で、特に、皮膚に触れると、めちゃくちゃ抵抗がある、使いづらいケーブルだ。服が滑りやすい素材ならともかく、基本的にはケーブルのせいでイヤホンが引っ張られやすい、扱いが難しいケーブルだと思っていい。遮音性は平均的、低価格なのだから、断線しやすそうな細いケーブルではないだけでもありがたいと思う。パッケージは少し変わっていて、平成のガシャポンに入って押すな、チープな質感のケースの中に全てのパッケージがまとまっている。この質感のケースだと多分使わないので、小さいからエコだと思うべきか、それともケース分無駄だと考えるべきか、それから、ケーブルガイドですでに耳掛け用に癖がつけられているのに、なぜかイヤーフックが付属する。こういうところも CVJ というか、なんとなく平成の古い中華イヤホン感が漂うんだよな。イヤーピースはしっかり反圧力のあるしっかりしたもので、別売品の購入は必要ないだろう。で、その音色なんだけど、いい感じ。低価格ながら、変に歪んだ音の出力もなく、ちゃんと安心して音色を楽しむことができる。弱点らしい弱点がなく、聞き応えもないものの、この価格帯として、実によくまとまった一本だ。高音域はちょっと優しめなので、そこら辺が力強いのが欲しいなら、もつちょっとお金をかけて、より良い薄型高質な振動板を使ったイヤホンを探すべきだな。予算内でよく作られている。決して貶めるようなイヤホンではないはずだ。空間も、狭めではあるけど、頭の中で鳴っている感じはしない。落ち着いて聴ける、良い一台なんじゃないかな。と、単体で見ると、本気はちゃんとしっかりと良い。ダイソーの300円イヤホンシリーズと比較しても、より聞き取りやすい落ち着いたバランスで作られている。良い商品だ。単体ならそう。この価格帯、非常に良好なバランス、リケーブル可能な仕様、そしてより扱いやすいケーブルの TRN-MT1 が存在してる。あとはデザインの好みの差になると思うんだけど、MT1 が有能すぎて、後発の超低価格1ダイナミックドライバーの目が積まれてる状態だ。加えて、この価格帯だと、驚くような新仕様を持ち込むことが難しく、どれも近い音色になりがちなんだよな。現在、低価格1ダイナミックドライバーの視線上は、この SD1 が属する1000円以下クラスから、2000円周辺と5000円周辺に移行しているように感じる。それが正しいかはわからないけれど、新機軸の実装には、最低でもそれくらいの価格帯が必要だ、ということを案に示しているように思うな。とはいえ、
このイヤホン、しっかりと値段の割にいい仕事をしているのは確かだ。よくイヤホンなくしたり断線したりする人に押し付けても、きっと不満なく使ってくれるはず。CVJ の次回作に期待だな。と、こんなところだな。悲しいまでに特徴がない。とはいえ、普通のイヤホンってこんなもののはず。どいつもこいつも個性的でお値段が安い現在の市場がいけないのだ。最初に伝えた言葉をもう一度繰り返そう。あいつが弱いんじゃない、周りが強すぎたんだ。といったところで今回はここまで。